皆さん、こんにちは。私たちは毎年12月にお正月のために家の掃除をしたり、部屋を飾ったりします。去年、家の壁のペンキが古いので、母が正月が来るのに私たちの家のペンキが古いから新しく塗り替えたいねと言いました。父はよし、一緒にペンキを塗ろうと言いました。土曜日と日曜日は仕事や学校が休みなので、みんなでペンキを塗ることにしました。私は今までペンキを塗ったことがなかったので、私が塗ったところはあまりきれいではありませんでした。でも何回も塗るときれいになるので楽しくなりました。夕方までずっと仕事をしました。日差しが強くて暑いので負けてしまいました。その時はもうやりたくないと思いました。という人が冗談で、きれいですねと言いました。そして他の人は、使えませんか？どうしてペンキ屋さんに売ってもらわれるんですか？と言いました。そして私も、自分ですれば使えるし、きれいじゃないのにどうして自分たちでするかろうと思いました。両親に、どうしてペンキ屋さんに売ってもらわないの？お金が高いの？と尋ねました。父が、みんなでするとお金もかからないし、一緒に楽しく仕事ができるだろうと言いました。母も、塗り方がきれいじゃなく、みんなが疲れても、自分たちでしたら気分がいいし、いい思い出になるでしょう。塗り終わった時、この家は私たちにとって一番きれいな家になりますよと言いました。姉も私に、汚いところは芸術のようなものだわとからかいました。そしてみんなが大きな声で笑いました。その後、私はまだ終わっていないところを丁寧に塗りました。私がまっすぐと一緒に塗った家を見るといつも笑ってしまいます。